周平、あ、やべえ。他選手、拾ってやるよ。地味にコーチにも拾わせてるのくさ。批判もちゃんと拾い集めてるから許してやろう。周平は最後まで周平だったとわかる映像。さすがに答えを流し込む人は初めて見たわ。永遠の男子高校生やな。自分がぶちまけてないのに、率先して拾うかとたくとた選手の皆さん。散らかしても拾ってもらえるのが日本人らしい。さすがの周平さんやな、自由人すぎるぜ。中堅が後輩たちに迷惑をかけるのくさ。試合終わったのに仕事増やしたるなよ。雨流すやつもいれば、アクエリをぶっかける人もいてユニークやな。これはタッツも笑顔や。いつか怒られそう。記事を見て思ったことはコメント欄へ、高評価もぜひよろしくお願いします。